皆さんこんにちは。ご無沙汰しております。本当に冷たくなりましたね。お元気でおられますか？9月10月11月はとても忙しかったです。日頃は地元でのオカリナ演奏活動が主なのですが、9月の長寿蔵が終わって初めて湘南オカリナフェスタに参加させていただきました。ギターとのセッションも初めての経験でした。そして新大阪の仲間の集いでは、これも初めて無伴奏のカルテットを体験することができました。またこの時友人からの依頼で急遽集いに参加できなくなった方の代わりに演奏することになり、これまた無伴奏のカルテットで練習があまり足りておらず、ドキドキしすぎて慣れなくて息が吸えなくなりました。途中で10月15日には伊東市での午後のひとときオカリナコンサートに出させていただきました。それはそれは忘れられない一日となりました。来年もまた開催の運びとなったようです。将来の先にキラリと輝く楽しみがあるって本当に命が輝くことだと思います。そして今月11日に生徒の皆さんの発表会が、生徒さんはもちろんのこと、家族、友人たちのおかげさまで無事に終えることができ、今ほっと安堵しております。今あげたい動画がたくさん溜まってきています。先日の長寿蔵の唱歌の春夏秋冬の秋と冬の動画編集が途中になっていることがずっと気になっていたので、それから取り掛かることができました。里の秋も雪もアレンジがとても素敵で、特に私は雪の途中のところが本当に胸にグッときて大好きです。この2曲生徒さんが一生懸命に練習を重ね挑戦されました。一緒に吹いたのですが、横でいてビンビンと緊張が伝わり胸がいっぱいとなりました。その生徒さんの手作りの林道の霊や手書きのポスターも動画に載せることができました。どうぞお楽しみくださいませ。